ございます。あきました。そんなことしとる場合かや。オッケーでしてよ。なんだこれは。貴様を一瞬でも信じた自分がバカだった。リンさん、あなた、つまり修正前のデータさえ手に入れば弁明可能になる。そう、ブリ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 、なんとか言え。あれは一体何なんですの。全くけしからん。誰だあの女。いってらっしゃい。お気をつけて。ついてた。許せねえ。ココナッツ、今日うちでゲームしようぜ。いいよ。つうわけでさやも帰ろう。ごめん、今日用事。習い事あるから。え違う違う、そんな許すか。はい、寝てません。ココナさんが学校に行ってる間、店番をしてくれる人が欲しかったって言ってたんです。バイト。 あんたここで働いてんならわかれよ。すいません、だって今日が初日。行きますよ。うん、お帰りっす。どうでした初日は。えいや、疲れたっすよ。はい、でもやった、お疲れ様っす。でもまあ悪い人じゃなさそうだ。へえ、住み込み。なんじゃそりゃ。感じるの、君から。ですよね。好きなんですか漫画とか。うん、大好き。何これ。宇佐美さん。何ですか。そこ俺の場所なんだが。いや、何でもないです。どうぞお使いください。違う、何度うっさいって注意すれば。おそこの手をするの初めてだから、なんだか気になって。いかがわしく聞こえるけど勘違いでしたってベタなパターンでしょ。いいわ、乗ってやろうじゃない。あんたら何やって。モザイクなし。このアドレスは羊飼い。それよりそのアドレス、花粉症。彼女に白崎に言い訳にしては下手すぎる。あ、いやいや、逃げるとはなんて卑怯な。誓ってます。ごめんなさい、私のせいでとんでもないことに。一度ならず二度までも。だから誤解なんだって。違うのかな。今助けるからな。シロ、せっかく干した布団が潰れちゃうだろう。ここ、とても気持ちいいんだよ。あったかくていい匂いで。そりゃそうするために干したんだが。うわっ。ね、シロも一緒に寝よう。だから潰れるって。起こした方がいいのだろうか。しかし邪魔はするべきではない気も。全く3人ともよく眠っているものね。確かに干したての布団って。いいの、泥棒猫、そこは私の場所なんだから。いい匂い。あんたにシロにアンチかけたの。シロとお昼寝したかったのは。ほら、ああいうのはお姫様の傷って相場が決まってる
はカケイと随分仲がいいんだな。そうだよね。カケイさんの部屋に上がったんですか？あれ、カケイ行ってなかったんだ。いつでも来いって言われてるけど、行っても二人で深夜ドラマ見る。二人で深夜。カケイさん。どう。何か適当にパウンドケーキでも。私着替えてくるから。自分でやれば。え？あ。まあまあそういうのはいいから、まずは乙女師匠が連れてきたとかいう。何これ。お帰りなさい。ああただいま。あ、風邪ひくよ。ねえちょっと匠、更衣室の蛍光灯が切れてる。見るなあんたが困らなくてもこっちが困るから服は着なさい。出た。のぞみちゃん、あんたが出て行こうがここに座ろうが。ん？何すればいい？じゃあ一緒にメレンゲでも作る？メレンゲっていうのは卵白を泡立てたものなんだ。それはまあ聞こえているよ。じゃなくて、何？じゃあ乙女さんが帰ってくるまで高校生の男女が一つ屋根の下で。落ち着け。でも実際、光キスした経験が。うん。あ、それで相手は先生。でもどうして？先生がヴァンパイアのこといろいろ聞くからいたずらしたの。はあ。